作るコンクリートを運ぶ車、コンクリートミキサー車の秘密を探るよ。乗り物ワンダー。乗り物大好きなみんなはチャンネル登録してね。ハロー、僕の名前はポポ。よろしくね。今日の乗り物ワンダーはコンクリートミキサー車を紹介するよ。ここがコンクリート工場か。コンクリートミキサー車ってどんな形をしているんだろう。ポポ、こっちよ、こっち。これがコンクリートミキサー車か。でも見た目は普通のトラックみたい。横から見るとこうなってるの。これがコンクリートミキサー車よ。あ、後ろの部分に大きな樽みたいなものがあるよ。しかもぐるぐるずっと回ってるよ。コンクリートミキサー車はこの大きな樽でコンクリートを運んでいるのよ。コンクリートってあのコンクリート？そうよ。ここでクイズ。コンクリートミキサー車が運んでいるコンクリートの材料はセメントと砂利と砂。もう一つは何でしょうか。1、炭酸水。2、お水。3、海水。透明な液だからわかんないよ。ねえ、早く答え教えて。正解は2の水。セメントは水を混ぜることで固まる性質を持っているのよ。いろんなものが混ぜられているんだね。これは何？コンクリートを1日置いたものよ。だいたい1日あればコンクリートは固まるの。音がした。本当に固まっているんだね。コンクリートミキサー車はドラムと呼ばれるこの樽の中にコンクリートを入れて運んでいるのよ。これは車体の上の部分。ホッパっていう入り口にコンクリートを入れるの。すごい。中はこんな感じで回っているんだね。コンクリートが硬くなってしまわないように常にこうやって回しているの。あれ？ドラムが逆回転し始めたよ。コンクリートをドラムの外に出すときは逆回転させるのよ。あ、コンクリートが出てきた。シュートという滑り台みたいな部分からコンクリートを排出するのよ。このコンクリート工場でどのようにコンクリートミキサー車がお仕事をしているか見せてくれるらしいわよ。わあ、楽しみ。それにしてもすごい数のコンクリートミキサー車だ。ここには30台以上のミキサー車がいるのよ。あれ？なんでここに違う車がいるの？これはホイールローダーね。コンクリート工場では運んだ砂利などの材料をベルトコンベヤーに乗せて工場で混ぜてコンクリートミキサー車に入れるの。早速
速コンクリートの材料をショベルですくっていくわよ。Place to place, sky's the limit in this race. Dump truck rolling to the site, hauling dirt with all its might, building castles big and strong. Northern Mono working long, Northern Mono wandering the town. ここに入れた砂利はベルトコンベヤーに乗って建物に届けられるのよ。ポポ、混ぜた材料をミキサー車に積みに行きましょう。天井から雨が降ってきたよ。もしかして屋根に穴が開いてる？雨じゃないし屋根に穴も開いてないわ。暑い時期だけこのシャワーでミキサー車のドラムを冷やしてコンクリートが硬くならないようにしているのよ。それじゃあ放出。このコンクリートミキサー車には合計 9.2 トン分のコンクリートが入るのよ。こうやって運ばれたコンクリートが高層ビルや橋の材料になるんだね。その通り。材料の種類や割合を変えることでコンクリートの強さは変わるのよ。みんなが渡る橋が頑丈じゃなかったら渡った人は落ちてしまうわよね。それだと困るから、特に頑丈なコンクリートを作るときは特別な材料を使っているの。お仕事から帰ってきたら洗車場に行くのよ。この作業員さんは何をしているの？ホッパについたコンクリートを洗い流しているのよ。コンクリートは早めに落としてあげないと固まってしまうから、お仕事の後はこの作業が必要なの。シュートについたコンクリートもきれいに落ちているね。ポポ、コンクリートミキサー車のお仕事は分かったかな？これからは街中のいろんなコンクリートを見るたびにコンクリートミキサー車と運転手さんにありがとうって感謝しなきゃ。いつもお疲れ様です。ありがとうございます。乗り物ワンダー。乗り物大好きなみんなはチャンネル登録してね。ハロー、僕の名前はポポ。よろしくね。今日の乗り物ワンダーは高速道路を守る車だよ。あら、ご機嫌ね。ポポ、どうしたの？今日は高速道路を守る車を見に行くんだ。そうなのね。じゃあまず最初に見るべき車を紹介するわね。なになに？まず最初に紹介するのはこれ、ロードタイガーよ。ロードタイガーって強そうな名前だね。ロードタイガーの名前の由来は、捉える、検査する、熟視する、正確な、素早いという意味の英語の頭文字を取った言葉なのよ。
大きさはおよそ6メートル、重さは 3160kg。 メスの象と同じくらいの重さなのよ。ロードタイガーってどんな仕事をするの？ポポ、ロードタイガーは高速道路の路面が傷んでないかを細かくチェックしてくれる乗り物なの。高速道路の路面はよく見るとひび割れしたり段差ができていたりするのよ。ほんとだ、デコボコのところもある。ポポ、ロードタイガーの後ろの部分を見て。ここに 3D ステレオカメラがついていて、走りながら道路の状態をチェックしていくのよ。うわー、青いラインが出て走ってる。この青い LED ライトを道路に照射させて、カメラで道路の状態を撮影しているんだって。だから高速道路を走りながら路面の状態を細かく知ることができるのよ。ちなみに撮影した画像は車内のパソコンに録画されて、1メートル間隔で道路の状態を分析していくそうよ。へえ、ロードタイガーってとっても頭がいいんだね。ロードタイガーも高速道路の安全を守っているんだね。さあポポ、次は水噴霧測定車よ。水噴霧測定車は大きさおよそ9メートル、重さはおよそ10トン。象2頭と同じくらいの重さなのよ。変わった形をした車だね。どんな仕事をするの？実は高速道路のトンネルの中の天井部分には、万が一火事になった時に火が燃え広がらないように水噴霧の機械というのが取り付けられているの。水噴霧測定車はスプリンクラーが大事な時にちゃんと動くか点検する車なのよ。へえ、すごく大事な仕事をしているんだね。今日は特別に作業する時の状態に変身してくれるそうよ。うわー、楽しみだ。すごい、こんな形になるんだね。ちなみにこのバケットと呼ばれる部分でスプリンクラーから出た水を受け止めて水の量を測定するのよ。次に紹介するのはこれ、高所作業車よ。高所作業車の大きさは 8.5 メートル、重さは 7875kg。 シャチと同じくらいの重さなのよ。高所作業車は名前の通り高いところの作業をするときに使う車。高い橋での作業で活躍するのよ。うわー、高くまで上がってる。このクレーン車が一番高いところまでアームを上げると、なんと27メートルもの高さになるのよ。うわー、すごい高い。こんなにも高く上がるんだね。遠くまでよく見えるね。
じゃあここでクイズよ。このクレーン車は何の作業に使うでしょうか。みんなも10秒考えてみてね。なんだろう。A かな。 C の標識の点検かな。何かな。わかったかな。正解は B の橋の点検でした。これは橋梁点検車といって、人が入れない橋の下などにクレーンを伸ばすことができて、橋の状態を点検するための頼もしいクレーン車なのよ。ポポ、高速道路を守る車のことが分かったかしら。高速道路ではいろんな種類の車が働いてくれているから安心して走れるんだね。いつもありがとう。お仕事頑張ってね。雪がたくさん降る場所で活躍する除雪車。みんなが通る道を作るためにいろいろな除雪車があるよ。乗り物ワンダー。ハロー、僕はポポ。よろしくね。今日の乗り物ワンダーは除雪車を紹介するよ。雪を片付ける乗り物があるって聞いたんだけど、あ、来た。これはロータリー除雪車っていうのよ。すごい、雪を飛ばしながら走ってる。雪が多く降る地域では道路に雪が積もって車や人が通れなくならないように、除雪車が道路の雪を片付けてくれているのよ。ロータリー除雪車は1時間におよそ3000トンもの雪を片付けることができるのよ。すごい量だね。この赤い輪っかはオーガって言って、回転することで雪をかき集めることができるの。オーガの爪は先が尖っていて、硬い雪がぶつかった時に砕けるようになっているのよ。これで硬い雪を砕いているんだね。オーガでかき集めた雪はその後ろにあるブロワーという羽がついた装置で巻き上げるの。そしてその上にあるシュートという筒を通して外に出しているのよ。さらにこのロータリー除雪車にはこんな便利な機能もあるのよ。あー、車の真ん中で折れ曲がってる。どうしてこんな風になるの？小回りができるようになるから U ターンもしやすいし、作業がしやすいのよ。じゃあポポ、ここでクイズよ。ロータリー除雪車は最大何メートル先まで雪を飛ばせるでしょうか。1、5メートル、2、10メートル、3、40メートル。みんなも10秒考えてみてね。どれくらいだろう。でもさっきはすっごく飛んでたから2の10メートルぐらいじゃないかな。わかったかな？正解は3の40メートルでした。そんな遠くまで飛ばせるんだね。ちなみにこの除雪車は2メートルくらいまでの積もった雪を片付けることができるのよ。すごいね。
ポポ、他にもいろいろな除雪車が除雪基地にいるらしいから行ってみましょう。到着。まずはこれ、一車線積み込み型ロータリー除雪車よ。ロータリー除雪車とどこが違うの？横から見てみるとわかるわよ。横から？あ、クレーン車みたいな腕がついてる。この腕こそが最大のポイント。前で集めた雪を腕の中を通して後ろを走るトラックの荷台に積んでいくのよ。他の車の邪魔にならないように一車線だけ使ってトラックと協力して雪を片付けるのよ。そうなんだ。除雪車はまだまだ他にもあるのよ。これは除雪ホイールローダー。特徴はこの大きなブレード。左右の角度を自由に変えられるのよ。角度を変えるとどこで活躍するの？実際に働いているところを見てみましょう。小回りが利くから主に市街地で路肩の雪を押しのけたり雪を集めたりするのよ。力持ちだね。次は除雪トラック。この大きなブレードを使って雪を片付けるの。本当に大きいね。でもどうして斜めになっているの？降ったばかりの雪を素早く道路脇に片付けることができるのよ。とっても速いね。次は除雪モーターグレーダーよ。変わった形をしているね。他のブレードは車の前についていたけど、この除雪車は前輪の後ろにブレードがついているのよ。ブレードを地面に押し付けることで硬くなった雪や氷を削り取るように除雪するから後ろについているのよ。そうなんだ。ブレードに似たサイドウィングという装置をつけることで歩道に積もった雪も片付けることができるの。さらに除雪モーターグレーダーにはもう一つ特徴があるのよ。あれ？タイヤが傾いてる。傾けたらまっすぐ走れなくなっちゃうよ。ブレードで雪を押しのけるときタイヤが滑ってまっすぐ進めないことがあるの。ほらポポ、見てみて。ほんとだ、斜めになってる。そこで前のタイヤを滑る方向と逆に傾けることで踏ん張ってまっすぐ進むことができるのよ。すごいね。雪の量や場所に合わせていろんな除雪車で雪を片付けているのよ。除雪車のおかげで雪の多いところでも人や車が安全に道路を通ることができるんだね。ポポ、除雪車の仕事を分かってくれたかな？うん、とってもよくわかった。雪の中、みんなのためにいつもありがとう。今日の乗り物ワンダーは除雪車でした。それじゃあみんなバイバイ。